皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます。創作欲チャンネル動画のご視聴ありがとうございます。今日はですね、先日購入しましたこちら、はい、ゴーゴーコニーちゃん遊ぼうマウスなんですけれども、まあゲームの機能自体はまあ問題ないんですけれども、まあちょっとした問題としては、はい、こちら本体の後ろにある電池ボックス、はい、こちらですね、はい、この電極が完全に、錆びちゃって、もうこの場合に至っては一部がこう欠損しちゃってる状態なんですけど、まあ一応はこちら、AC アダプター使うことで動かすことはできるんですけど、まあ一応こちら電極も直してですね、電池でも動くようにしてみたいと思うので、今日はこの、電池ボックスの修理の方をやっていきたいと思います。でまあこの電極なんですけど、まあこちらとこちらはもう同じものが使われてると思うんですが、でこの電極なんですけど、だいぶこう錆びついちゃってるんですが、これがどこまで、浸食されてるのかっていうのを調べるために、このまず錆をねちょっと落としてみたいと思います。じゃあまずはですね、こちらの本体を分解していきます。一応こう後ろのネジは外してある状態なので、まずはこれを取りまして、でここがまあ電池ボックスになるんですけど、このようにですね、端子の部分がこう出っ張ってるので、これをこっち側に折ることで、ちょっと電極を外したいと思います。この錆びてるのはここの電極なんで、まずはこの電極を外したいと思います。はい、だいぶ浸食は進んでますけども、この板の部分ですね、この板の部分はまだ中までは浸食されてないようなので、まずはこの板の部分についてる錆をちょっとね落としていきたいと思います。はい、というわけでこちらの電極のまあ錆びた部分をですね、一応ルーターであらかた削ったんですけど、でこのバネの部分ですね、こちらのバネの部分なんですが、まあ錆を削ってみたら、まあ残ってたのはこのほぼ根元の部分だけなんで、まあこれじゃちょっと電池入れた時のこのね、長さがちょっとバネが足んないと思うので、一つバネは用意しました。はい。これですね。はい。このバネが何かっていうと、はい、これですね。はい。ファミコンのディスクシステムの、電池ボックスにあったバネなんですけど、まあ、これはですね、自分がまあ随分昔に遊んでたやつですけど、まあ物置にだいぶ長いこと放置されてたやつで、もう、ね、多分こう使えないやつだと思うんですけど、一応この電池ボックスから、取り出した電極なんですけど、まあ、これはこれでね完全に液漏れでやられちゃってるんですけど、まあ、この
バネのとこ、これだけは生きてたんで、バネを取り出して、見ました。はい。で、この電極のこの残ったバネのところに、こいつを、はい、バネを絡ませる感じで取り付けます。はい、というわけでこんな感じでね、バネ、付けました。これ単純に元に残ってたスプリングに絡ませただけなんですけど、まあ、本来はですね、この根っこのところ、まあ、動かないように溶接なりしても固定しなきゃいけないとは思うんですけど、まあ、電池、はめた時にですね、これがグッと押されて、両方のバネがちゃんとこうくっついて、通電するんじゃないかと思うんですけど、まあ、一応テスターはですね、導通してるかどうかをテストすると、はい、ちゃんと導通してるみたいなんで、これで、端子の修理は終わりですかね。じゃあ、 あとはですね、これを元通り組み立てます。はい、じゃあここに電池4本、アルカリ乾電池の単2型をセットします。はい、こちらで入りましたね。ガチャッと、これで、一応 OK だと思うんですけど、ここで、もう一つ問題があるのは、まあ、前回の動画でも言いましたけども、このマウスなんですね。この純正のマウスが一切まあ認識されないので、まあ仕方なく、前回は前使ったパソコンのマウスを使ったわけですけど、まあ一応ハードオフなんかで100円とかで売られてるマウスを用意したんですが、まあ、この PS2 の端子のマウスがもうハードオフにもなくてですね、ジャンク箱あさってもこう USB のマウスはあるんですけど、この PS2 のマウスがもうほぼほぼないような状況なので、まあこの他のマウスでですね、つなぐとこう動くんですけど、この純正マウスがどうやっても認識されないので、まあ今回はこの電池の修理だけにしますけども、まあ、次回以降ですね、こういったマウスのちょっと不具合なんかも解決してみたいと思います。では、ガチャコンと、はい、接続されました。では電源入れてみましょう。スイッチオンと。それもちゃんと動いてますね。はい、一応動作は OK です。で、電池ボックスの修理もこれで大丈夫だっていうことですね。はい、はい、というわけで今回はゴーゴーコニーちゃんのアソボーマウスの電池ボックスの修理でしたけれども、まあこのようにですね、一応電池で動かせるようになりました。はい、まあ次回ではですね、まあこちらの純正のマウスがダメなので、
措置としてはこれをまあ純正のマウスと同じようにデコレーションするか、あるいはこのマウスの中身のメカだけ入れ替えちゃうとか、あとはまあ考えられるのはまあこの配線ですね。線がどっかで断線しちゃってるというのであれば、このマウスの本体から出てるケーブルだけをこっちに移植して、修理するとかいう方法、まあいろいろあると思うんですけど、まあ次回以降ちょっとそれは検討してやってみたいと思います。それでは最後まで動画のご視聴ありがとうございました。よろしければグッドボタンをチャンネル登録もお待ちしております。関連動画再生リストからよろしければ他の動画も見ていってください。それではまた別の動画でお会いしましょう。